とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はコメントありがとうございます。この武器を使ってほしいということで、作ってみました。達人の刀ですね。黄金にリフレッシュ3です。で、エンチャントに、アンチャンティングを入れております。アンチャンティング、追い打ち、重力ですね。追い打ちと虚無、どっちか悩んだんですけども、まあ、虚無は弓で入れつつ、追い打ちは武器ということにしておきましょう。では、今日はね、ここに行きます。デイリーチャレンジさんのゲイル聖域ですね。アーティファクトが報酬です。行ってみましょう。行きまーす。報酬はもちろん、カバン狙いです。カバンが出てきてくれたら嬉しい。まあ、なかなか出ないですけども。出たとしても、まあ、255とか、そんなやつのね、256のやつがもちろん欲しい。あぶね。で、防具は、無謀英雄で来てます。無謀じゃなくても全然いいんですけども、まあ、最近は無謀じゃないとちょっとねぬるく感じちゃうんですよね。なので無謀です。羽を使って、高速で移動していきます。高速移動がね重要なのよ、無謀を使うときは。じゃないと敵が全然倒せなくてポーションマリアが間に合わないことがね結構あるんで、しっかりとポーションマリアを入れていきましょう。 OK、 あと1体かな。いや余裕だね、全然余裕。おおおお、いらんけど。やっぱねこの弓強えわ。オッケーオッケー。特に高難易度では激怒がむちゃくちゃ役に立つ。よっしゃ。で、できればパワーポーション切らしたくない。難しいんだけど、なかなかパワーポーション切らさないのはちょっと難しいんですけども、でもイリュージョンは倒したくない。オッケー。で、エンチャントの敵にめっぽう強い。いいね。超ダメージが出る。これエンチャントの敵特化はいいわ。すっげえ戦いやすい。よっしゃ。 OK。 まあまあ、ただボス戦はちょっといまいちかな。ボス戦はねちょっと戦いにくくなるかもしれないけども、まあまあそこまで変わりはせんか。おそらくそこまで変わりはしないでしょう。おっしゃ。まあ、確かにね、虚無入れてるのと入れてないのではだいぶ火力は変わるんですけども、まあ、無謀入ってるんで全然ダメージ出すことはできます。 OK。お、まだ先？違うな。ああ、そこか。なんか変な場所にあった。てか矢が欲しい。矢がないとちょっと羽使いにくいんで、ちょっと早めに矢欲しいな。ミニゴーレムとはちょっと戦いたくない。オッケー、ナイス。うわ、もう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 。やめろ。 OK、 エンチャントの敵は任せろ。あっ、ね、ちょっと待って、これもあった。で、あそこの強制戦闘は受けなくても OK。 よし。いや45分少ねえな。あぶね、強っ。エンチャントじゃない敵に対してもやっぱ強いね。特にやっぱりほんとエンチャントの敵楽勝。こんなに簡単になるか。
あ、高血持ってたのね。なんかおかしいなと思ったら高血ね。 OK 余裕です。どんどん行っていいよこれ。どんどん進んで、あ、OK。 いやー、ちょっと待って、凍結持ってるそういうやつはやめて。ちょっと待って、あ、なるほど、変更点がこれなのか。なるほどね。なんかおかしいなと思ったら変更点でもともと凍結がつくようになってんのね。いや、これは戦いにくい。よし、 OK、まあ、確かにエンチャントの敵にはダメージ上がるんだけども、凍結にはちょっと弱いかな。ちょっと待て、ここはよし、 OKOK、 これの出番ですよ。中間地点突破、まあ、あとはサクッといっちゃいましょう。で、一応倒すか、キャプテン。全然倒さなくていいんですけど、倒していきましょう。 OK、 うん、なんか全然倒していけるぐらいの強さはあるこれ。あ、いやー、これ、うん、嫌だな、ここ場所が悪い。 OK、 エンチャントが良くねえな。敵のエンチャントがよろしくない。あ、でも凍結防止のやつがあるのか。やば、ここやば。よし、 OK、 いけた。いや、意外と余裕だったね。脅威か。で、あ、ここには確かいないはず。やはりいませんでしたね。進んでいきましょう。あ、もう矢は結構あるので、どんどん跳ね飛ばしていきましょうか。あ、凍結が、いや、これ相性悪いわ。むちゃくちゃ相性悪い。うん、あー、これあれか、アイテムを常に取っていかないとこれむずいな。あー、凍結が本当によろしくない。凍結なんとかならんか。凍結なんとかしてほしいんですけども、いや、無理だな。アイテムが出たら、あ、オータープロ、オッケーオッケー、これを取っていけば若干はマシなはず。ほんと若干ね。オッケー、よし、行くぞー。こいつが持ってると本当に戦いにくいんだって。で、棒意外と硬い。棒が、いや、思った以上に硬いぞ。先まで進みます。でも一気に叩こう。やべえこいつ。 OKOKOK、 やばいやつだったけども、ワンパンでいけましたね。 OK、 あぶね、強っ。 OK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 、 思った以上に火力が出る。よし、まあ、この無謀英雄のおかげっていうところもあるんでしょうけどね。うわ、いやいや、すごいよ火力。イエイ、よっしゃ。もう少しでボスですね。ボスは別にエンチャントとかされてないんで普通にきついと思います。ああ、そうか、結構時間かかりそうですけども、まあまあやっていきましょう。できればね、ワンパンで倒したいんだけど、この装備では
ちょっと次ワンパンは無理。ワンパン無理だけど、それなりに早く倒すはするんじゃない。よし、おしまい。では報酬見て終わりますね。何が出るでしょう。カバンの256で当たり。まあまあね、そんなもんでしょう。はい、ということで今日はコメントありがとうございます。達人の刀の、リフレッシュアンチャンティング追い打ち重力で使っていきました。やっぱりね、高難易度はアンチャンティング強い。無条件で、2倍ダメージ与えることができますんで、すごくいいね。デイリーさんになるとほとんどがエンチャントの敵になってしまうので、デイリーさんに至ってはアンチャンティングすごい優秀です。で、刀意外と強いね。クレイモアよりも全然使いやすかったような気がします。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。